バコ吸ってるわ。明日ってメンテあんの？明日メンテあんだよ。あれ今日ないんか。今日メンテあったのか。うん。ああ寒い。4L ぐらいじゃない？携帯壊れた。保険で治んだね。タバコ。充電できないのはちょっとやばいな。寒いな。いやさちょいちょい見てるよ。
カイロは持ってるよ。明日雪降るの？冬は外走りやる気しねえな。人気はなんねえよ。メンソール。1000円ぐらいまでいくんじゃない？最終的には。